それ今入れたぞ。入れたか。でも焼けてるちょっとずつだけどいい匂いする。私もやだ。気長に焼いてこうよ。結局なんかさ中盤でさ火力強すぎる問題に直面するんじゃん。釣りはまた次回や。次回。川。あっち行けないの？いけるにはいけると思うよ。こう野ざらしにしてくれるっていうか。なんか急に来てんの。すごいな。油？かも。こういう時に一気に焼けちゃうの。
撮影は音声が悪質かもしれない。ナイキ島のプチバーベキューささやかに動画のみほぼ絵面だけで楽しんでもいただくような形になってしまここ回ってんの？う。うん、一応も撮ってはいる。うまそうな匂いするね。鳥だからな。もうちょい。ニンニク焼こうかな。アスパラとかもいっちゃっていいけど。あ、でもちょっとだけパスタに入れたい。アスパラ嫌い？アスパラ好き。村が薪4、ああ、いや薪はいいよ。いや取っとく。薪はさ、熱じゃなくてこの火が立っちゃうからさ、ダメか。焦げちゃうだけ。炭はあれありだと思う。炭ちょっと足んなかったかな。足んなかったかな。足りなかった。炭。ああ、なんかね、結構減ってくよね。それが高いやつと安いやつ。そういうこと。拡大していかないと。まあ、これもすべて完成して炭にかけないと。ちょい。炭俺も手伝う。あんま調子乗って入れるとなくなっちゃう。ね、また配分もね。録音機能使って箸俺置いてなかった。
てみるか。これちっちゃいのいってんじゃん。あ、これいけるかも。わかんないけどちっちゃいから。いただきます。赤っ。うん、食べられそう。うまっ。赤いもん。うまっ。これじゃない一番買いそうな。うん、うまいね。やっと食えた。確かにずっと食ってなかったからね。いいね。いいね。一粒のありがたみがわかる。一粒。鳥。一粒っていうか一切れ。寝れるな。一番気持ちいいね。火なくなったらどうぞ。寒いよ。焚き火あるから。食えんじゃん。微妙にピンク。これ食えそうな気がする。これいいかも。いい。赤っ。赤っ。うまいんだが。今から飛ぶとき毎回バーベキューいや結構いいよ。だってさ、荷物もいらないじゃん。ちょろっとじゃん。これをするぐらいの規模だと。飯食うだけだ。うん。で、なんやかんや居酒屋行って飯食ったりする。そう高えんだよな意外と。そうそう。考えたらこれさ、食材買うだけだったらさ、そうしないしさ。まあ、酒飲めないっていうあれあるけど。そうなんだよ。バーベキュー同好会があるよ。っていうのもなくても楽しいし、飲めたらな。
コは吸えるかな。酒飲む吸っていいんだか知んないけどこのぐらいのね混雑ぐらい人もゴミゴミしてたんですありですねありあり。これから人増えてくんだ。気温がちょうああそうだねどよくなってき行っても都心からそんな離れてないですこれちょっとおなじみの場所になりそうやな取れてるこいつがあれば人が増えてってそうだテーブルとこの焼くやつもうちょっとそうだね強化したい。まあ俺大規模にするんだったら2人でするんだったらこれがちょうどいいけどいっぱい食わんねえしねそのまたいっぱいバクバク食っちゃったらそれですぐ終わっちゃうしうわニンニクこれ初めてちゃうニンニクうまいんちゃうこれ炭火焼きニンニクニンニクってさ、ニンニクだけで食う？いやあんま食わないけどあんま食わないよ。でも意外に食うとホクホクしてうまいんだよめっちゃ臭くなるじゃん。でもペペロンチーノ食うのとは変わんなくなるって思ってまあ別に当たりでそこに気使う必要ないブレスキャー持ってるしうち落ちるなまだ赤いの。若いねこの辺だねいやこれがずれてるのかいや今何時だの見た意外と2時半。ああ15時俺もっと遅いと思ってた4時半ぐらいとか4時そうでもちょうど3時ぐらいかな。そう言われる。見に行ってみるわうんホクホクでもこれ大きいからもうちょいいってもいいかもうまいでとお肉いけんじゃんなるほど。ちょっと赤いよ。そうマジ赤い赤いチン入るそれも赤くないの。入んないんじゃない食えるか。うん食えるこいつがいい。次ちょっとニンニクと一緒に肉があるうまいねこれ硬いうん。うまい。な頑張らんまあこれ1個食ったら癖だろ。変わんねえよ
焼けた今。ねぶわってこれいける？いけるねこれ。どんどん緩くなって見に行こうぜ。あ、アスパラもThank you.